12月29日今日のお知らせお届けいたします。いやー、雪がね降りましたね。今日のね朝から雪が降ってきた感じで、今ねちょっとずつ雪が積もってきましたね。おいらす渓流の流れもね綺麗ですね。この渓流の中にあるこの岩の上にね、雪が綿帽子のようにね積み重なっているのが可愛い景色が見れますね。でこういうところ見てるとね、ほらつららみたいなのもね、しぶき氷みたいなのもできてて、結構ね見るところがいっぱいあります。ぜひね冬のおいらせ遊びに来てください。でまたバイバイ。